なかなかうまくいかぬの。これでどうや、これでどうや。ゲホゲホ。殿様、何をされておるのですか？そうはティンド。焚き火を楽しんでおったのだが、急に煙が出だしてうまく燃えぬのや。ちょっと貸してください。おお、燃えた燃えた。すまぬな。助かったぞ。二次燃焼系の焚き火台は、灰が溜まると空気の流れが悪くなるので、たまに中をかき回して流れるようにしてくださいと、申したではないですか。そうなのだが、つい美しい炎を見ていたり、料理に集中しているとおろそかになってな。なるほど。では DOD のソロ用二次燃焼焚き火台の、プチ燃えファイヤーはいかがでしょうか？ DOD のプチ燃えファイヤーとな。それはどういったものや？ DOD はおしゃれキャンパーさんの間で、絶大な人気を誇るアウトドアメーカーですが、おしゃれなだけでなく、その面白い発想を、そのまま製品化してしまう、遊び心あふれたメーカーさんです。このプチ燃えファイヤーも、ファミリー用だったメチャ燃えファイヤーを、ソロ用にリニューアルした、二次燃焼系の焚き火台です。なかなか可愛いではないか。はい。収納は小さな辞書くらいの大きさなので、持ち運びにもそれほど苦にならないサイズです。それだけでなく、組み立ても、スタンドを置いて、本体を置いて、中にロストルを設置するだけの、3ステップ設営なので手間なく使えます。おお、便利そうだな。しかし二次燃焼系は炎にこだわりたい。ちょっと気をつけてくれないか？承知しました。なかなか良い炎だの。揺らめきを見ていると癒されるわ。二次燃焼も綺麗に行われているようであるな。はい。火星の維持しやすい焚き火台です。良き炎や背が高いようだが、クッカーは安定しておけるのか？ご安心ください。南部鉄器の鉄瓶を、満水で置いても全く問題ありませんでした。また、火星もあるので、蓄熱性の高い中鉄製品でも、簡単に料理することができます。うまそうなものを食べておるの。これは料理が充実しそうや。しかし、燃焼室が小さくて、薪選びが難しいとかはないのか？確かにコンパクトな焚き火台なので、太い薪は入りませんが、成形炭が入るくらいの幅があるので、シビアに薪選びをする必要性はありません。またこの燃焼室のおかげで、中で薪が外れても、外まで飛んでこないというメリットは大きいです。何より、燃焼効率が高いせいか、ほとんど燃えかすが残らず、燃え尽きてしまうので、中をかき回さなくても、火星が維持できるのは非常に便利です。これはなかなか良さそうだの。火星が起きないのも、外れた薪が飛んでこないのも気になる点だの。これらの点は、アキンドが実際使っての感想なので、あくまで個人的見解です。詳しいレビュー記事を、概要欄に貼っていますので、詳しくはそちらを見てください。DOD のプチ燃えファイヤー。あっぱれである。よし。これを持って遊びに行くとしよう。アキンド、ついてまいれ。いやまだ、営業時間中でございまする。